天皇とマッカーサー。昭和20年8月30日、マッカーサーがコーンパイプをくわえて厚木飛行場に到着した。9月27日、マッカーサーは東京の駐日アメリカ大使館公邸で天皇の訪問を受けます。マッカーサーはどうせ命乞いをするのだろうと出迎えはしませんでした。天皇は燕尾服を着てマッカーサーに対面して、マッカーサー元帥、お願いがありますと言い、こう続けました。戦争に関する一切の責任はこの私にあります。私の命においてすべてが行われました限り、日本にはただ一人の戦犯もおりません。公主刑はもちろんのこと、いかなる極刑に処されてもいつでも応ずる覚悟はありますと。そしてさらに、しかしながら罪なき8000万の国民が住むに家なく、着るに衣なく、食べるに食なき姿において、まさに親友に耐えんものがあります。温かき閣下のご配慮をもちまして、国民たちの衣食住の天のみにご高配を賜りますようにと、財産目録を差し出したのです。マッカーサーは大変驚き、話をしているうちに、この人はポーズで話しているのではなく本当に心からそう言っているのだということが分かった。命も差し出す、財産目録もすべて差し出すと言っている。目録を見てみると本当に細かいものからすべて載っている。嘘ではなく誠心誠意そう言っているのだと分かった。マッカーサーは天皇の人格に打たれて、天皇が帰るときに玄関まで見送り、車が出ていくときに敬礼をしたそうです。翌日、マッカーサーは本国に連絡して食べ物を大量に送れと指示し、届いたものをどんどん配った。それは確かに米国の行為には違いなく、マッカーサーが要請した結果ではあったのですが、根底にあったのは天皇の一言でした。結局マッカーサーは天皇を死刑にすることはやめました。もし天皇が自分の命乞いをしていたなら、マッカーサーはやっぱりそうかと多分死刑を命じたであろうと言われています。しかし我が身はどうでもいいという天皇の態度は本当に立派なものだった。マッカーサーはそこに感銘した。アメリカにはいないタイプの人物だったと心を打たれたのです。そういう話が残っています。私は
天皇家を来参してこういう話をするのではありません。人間の意識として自分の体を治してくれ、命を何とかしてくれというのとは全く違うところに意識を持っていく人がいる。それに驚いたのです。実際私も庶民の一人として、友人知人のためなら少しぐらいは肩代わりしてもいいと思うようになりました。そう意識することで、なぜか今までとは全然違うぐらい体が回復しています。めきめきと気力が回復していることがわかります。なぜそうなるのか、そのメカニズムも実証もよくわからないのに、その不思議な動きに驚きながら感謝しているのです。